皆さんこんにちは、こんばんは。今日はドラゴンボールヒーローでホットミッション第9弾、今日は7月15日、新しい弾が出たんで、以前もちょっとこれの第8弾をやったんですけど、5000円だけやろうっていうことだったんですけど、結局1万3900円使っちゃいまして、今日はもう使いすぎないように、こうやってもうちゃんと金額決めて、1万円なんかこれメダル入れですけど使いすぎることはないだろうとやっていきたいと思います。まずね、欲しいのはこれ、悟空ブラック黒い悟空ですよ。まだアニメでもちょっと見たんですけど、謎のキャラになりまして、とりあえずまず1枚目こちら、よし、悟空ブラック当てます。1枚目トランクスの青年期ですね、普通のカードです。
8枚目。おおキャンペーンカード、はい、39枚目。あ、ドクターミューです。いや、名前はね、はい、シュンシュン誰だ。41枚目。なんかこんなんだわ今日。16号、いいやつです。ロケットパンチ。43枚目。ご飯、まあレアで嬉しいんですけど、なんだこいつ。あー、なんか特別に出てたやつだ。タッグで。45枚目、セカフリーザーでーす。46枚目、ミラ。結構強い。なんか